ミス・ミャンマーが助けを求めるスピーチをし、国際社会に訴えかけをしました。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今日はミャンマーで大変なことが起こっていて、そしてこれまで以上に大変な状況になりつつありますので、そんな中、ミス・ミャンマーがスピーチをして訴えたり、また日本国内でも動きが起こってきておりますので、現在ミャンマーがどういった状況にあるのか、そのことをお伝えさせていただきます。今回お伝えするのは、まずは一つ目、現在ミャンマーで何が起こっているのか。そして2つ目、ミス・ミャンマーがスピーチをして世界に訴えかけました。そのスピーチの内容をお伝えさせていただきます。そして3つ目は、日本国内でもデモが起こり始めています。そのことについてお伝えさせていただきます。そして4つ目は、中国とクーデターを起こした国軍は関わりがあるのか、そういった質問をいただくこともあります。現在分かっている情報で、中国とミャンマーの関わり、そのことについてお伝えさせていただきます。そして5つ目は、今後のミャンマーに関して国際社会が助けた場合、そして助けなかった場合、大きく2つに分かれていくと思います。今後ミャンマーがどうなっていくのか、そういったことについてお話しさせていただきます。そして6つ目は、タイの状況をお伝えさせていただきます。新規感染者が増えつつあるタイ、現在はどのような状況なのか、そのことについてお伝えさせていただきます。今回は現在のミャンマーの状態、そういったことが分かる情報をいろいろとお伝えしていきますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報とか世界の最新情報をお届けしています。刻々と移り変わりゆく世界事情、また出入国情報、そういったもの、最新情報をお届けしていっておりますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。また、私が世界一周をした記録、人生が変わる780日旅日記ということで、現在第1巻と第2巻を電子書籍で発行しています。こちらいろいろな海外で起こったことなどをお伝えしておりますので、よければこちらも読んでみてください。それでは現在のミャンマーの情報からお伝えしていきます。こちらまず BBC からの情報になるんですが、4月11日の情報になります。ミャンマーでさらに80人以上死亡か、軍がデモ隊を攻撃、そういった記事になります。まずミャンマーでクーデターを起こしたのがミャンマーの国軍になるんですが、このクーデターというのは例えばなんですが、それぞれの国軍隊を持っていますよね。日本も自衛隊を持っています。そういった軍が反乱を起こして、例えば日本であれば霞が関とかそういったところを占拠したと考えてもらえれば分かりやすいと思います。そして軍事力を使って日本を支配しようとした。そうすると我々も反抗してデモを起こしますよね。そうすると軍隊はデモを起こした人々に発砲をして、そして国民を殺し出した、そのような状況になります。このクーデターを起こしたミャンマー国軍は4月8日から9日にかけて、クーデターに抗議しているミャンマーの人たち80人以上を殺害したと報告されております。またこの国軍はミャンマーの人たちの多くの遺体を現場から持ち去ったとされておりまして、実際の死者数は分からない状態になっているということです。この状況を目撃した人たちによると、重装備の兵士たちが動くものは手当たり次第に銃撃していたと話しているということです。地元メディアによると、まるで民族虐殺だ、軍は全ての影に向かって発砲をしている、そのように話しています。これがどういうような状況だったのか、他の記事にもう少し詳しく書いておりますので、そちらをお伝えさせていただきます。このクーデターを起こしたミャンマー国軍なんですが、バゴー市というその市内で捕まえた男性の市民を裸にした上でロープで縛ってバイクで引きずり回すというような、そういった残虐の行為もしていたということです。この男性はその後に死亡が確認されたということです。この国軍による発砲によっての犠牲者や負傷者たちは市内にある学校や仏教寺院に収容されました。しかし負傷者の手当を総理が申し入れましたが、国軍はこれを拒否したため治療もできなかったと言われています。そしてその後4月の9日夜から10日の朝にかけて、国軍が犠牲者たちの遺体とそして負傷者を収容して運び出したものの、どこへ運ばれたのか行方不明となっており、その安否が築かれている状況です。この国軍の攻撃により、クーデター始まって以来数十人の子供を含む600人以上がミャンマーで死亡をしているということです。国軍は権力を掌握するため抗議をしているミャンマーの住民たちを武力で威圧しています。その行使している武力の威力は日に日に拡大をしている状況です。なんでこんなクーデターが起こってしまったのか、なぜミャンマーがこのような状況になってしまったのか、そういったことに疑問を持たれる方も多いと思います。そのことについてはこちらの2つの動画で解説しておりますので、もしご興味がありましたらこちらもご覧ください。
現在ミャンマーはそのような大変な状況なんですが、ミス・ミャンマーが助けを求めるスピーチをし、国際社会に訴えかけをしました。3月27日、タイのバンコクで開催されましたミス・グランド・インターナショナルに出場したミャンマー代表の大学生ハンライさんはステージ上でスピーチを行いました。スピーチの内容はこのような内容でした。愛するミャンマー市民の皆さん、私は今日この場に立つのがとても辛いです。でも愛するミャンマーのために今、市民の皆さんが直面する悲しみや苦しみに対して私は声を上げたい。誰もが繁栄と平和の中で暮らしたい。指導者は独善と武力を行使するべきではない。市民は無力で軍を止められない。毎日多くの人が命を落としている。街頭で命を落とした人のことを思うと悲しい。国際社会の支援がどうしても必要です。何を待っているのでしょうか。すぐにミャンマーを救ってください。そのようなスピーチをされたということです。海外メディアの取材に対してハンライさんはこう述べたということです。ハンライさんも今はミス・グランド・インターナショナルに出場するためにタイにいるんですが、この間までミャンマーにいてデモ活動をしていたらしいです。そして一緒にデモに参加していた仲間の多くは軍に拘束されて、仲間の一人は撃たれて死亡したということです。その撃たれて死亡した人はその時デモに参加していたわけではなく、ただ街中でコーヒーを飲んでいて撃たれたということです。ミャンマーでは情報が外に漏れないようにということだと思うんですが、ジャーナリストたちも拘束されている状態で、そのため私も声を上げようと決意した。そのようにミス・ミャンマーは話しているということです。ネット上ではハンライさんに対して多くの支援などの声も届いているんですが、帰国すれば刑務所だなどと脅迫まがいのメッセージも届いており、そういった状況の中、フィリピンのメディア、フィリピンスターが4月7日、こういった報道をしました。ミャンマーの国軍はハンライさんに対する逮捕状とともに、ハンライさんをタイに派遣したミャンマーの関係者に対しても逮捕状を用意した、そのような報道があったということです。この逮捕状の報道に関しては、ミャンマー国軍からの最終的な確認、発表などはない状況ですが、ミャンマーとタイのミスコン関係者などの間で噂が広まっているということです。ハンライさんは現在、タイで特別滞在許可を得て、ミスコン関係組織によって安全な場所にかくまわれているということです。ミャンマーではハンライさん以外にも国軍に対する反対運動に参加したり、支持を表明したミャンマーの歌手や俳優、モデルなどの著名人の逮捕が相次いでいるということです。そんな中、この状況に対して声を上げるため、日本でもデモが起こり始めています。こちらは4月11日になります。ミャンマー軍事クーデターに抗議のデモ行進、岡山市、そのような記事になります。ミャンマーの軍事クーデターに抗議しようと、岡山市北区でデモ行進を行いました。デモはミャンマー人らが呼びかけたもので、約150人が参加しました。岡山市北区の桃太郎大通りを行進し、ミャンマー国軍によるクーデターは国民の意思に反していると訴えました。またこちら、沖縄の名護市で4月10日の夕方、市民有志たちが名護市内を練り歩きました。そして、ミャンマー国軍に対して弾圧反対、またミャンマーの現状に監視を持とう、そのようなことを訴えたということです。参加をしたミャンマー出身の大学3年生の方は、経済力のある日本の発言力は大きい。日本政府はミャンマーのために行動を起こしてほしい。そのように話していたということです。また参加者の一人は、沖縄での基地に対しての反対をする、そういった民意が国に無視されてきたことに触れて、ミャンマーの現状は人事ではない、そのように語っていたということです。こういった中、中国はどのような立場をとっているのか、そのことについてもお話しさせていただきます。一時期、このクーデターとか国軍が起こしたことは中国が関与しているんじゃないか、そのような話も出たんですが、中国はそういったことに関して全面否定をしました。3月の終わりには、ミャンマーにあるラインタヤ地区というところでは、中国資本の複数の工場が炎に包まれました。中国の国営メディアがこの事件に対して経済的なことを大きく取り上げて、経済的な損失だというような、そういったことを報じたということなんですね。そのことに対してミャンマー市民たちの怒りが爆発をしました。ミャンマーの人たちの間では、中国がクーデターを起こした国軍の行為を非難しないことへの不満が以前からくすぶっていたためだということです。中国への怒りはデモの開始当初からあり、ミャンマーのヤンゴンにある中国大使館周辺では定期的に抗議運動がデモ開始当初から行われていたということです。当初は国軍のクーデターを強く非難しない中国への真っ当な批判だったが、不満が膨れ上がりにつれて、
中国がクーデターを企てたとの説が拡散されました。国軍の中に中国軍兵士が混じっていたというような偽の目撃情報や、国軍によるインターネットの遮断措置を中国が支援したというような様々な噂話がソーシャルメディアで広がっていました。中国としては今回の中国資本の複数の工場が炎に包まれたことを受け、クーデターを起こしたミャンマー国軍が中国の利益を守れないなら、中国は思い切った行動を取ると警告をしているということです。その中、4月9日、中国に動きがありました。ミャンマーにある中国大使館は4月9日までにアウン・サン・スー・チーさんが率いている政党の議員たちと初めて接触をしたということです。中国はクーデターを起こしたミャンマー国軍とも関係が深く、アウン・サン・スー・チーさんが率いる民主派と国軍との仲介に乗り出す可能性があるということです。ただ、ミャンマーの状況は一日一日と日増しに悪くなっています。今、ミャンマーではアウン・サン・スー・チーさんが率いている民主派の人たちがミャンマーにいる少数民族の武装組織との連携を模索しているというような、そういった報道も入ってきております。この少数民族武装組織も国軍の市民弾圧に反発しており、この民主派と少数民族たちで反国軍勢力として結集するためだということです。このような状態になっていけば、今後は内戦に発展していくんじゃないか、そのような懸念も強まっています。ミャンマーで国連大使に任命をされているササ医師は4月9日、ミャンマーの厳しい現状を訴えて国際社会の協力と支援を強く求めました。その中でササ医師は遠くないうちにミャンマーは内戦状態になり、国軍による大量虐殺が始まる可能性が高い。そのように発言をしており、ミャンマー情勢の今後に関して悲観的に見方を示しました。ミャンマーでは武装をせず、そして抵抗をせず、そういった形で国軍のやり方に反対をする、そういったデモを続けてきたミャンマーの市民たちや学生たちの間からも、果たしてこのまま一方的に虐殺されるままでいいのかというような、そういった意見も生まれてきているということです。現在ミャンマーでは民主派と少数民族武装勢力との共闘を含めて大きな転換点に差し掛かっている、そのような状況であります。次に、新規感染者が広まりだして心配なタイの状況についてお話をさせていただきます。こちらは4月11日バンコクポストからの記事になります。タイ政府は4月11日日曜日に967件の新規感染者数があったと発表をしました。これはパンデミックが始まって以来24時間で発見された新規感染者の数としてはタイでは最も多い数字になります。この967人の中にはマレーシア、アラブ首長国連邦、フランスからやってきた外国人たちから発見されたものも3件含まれているということです。ですので、タイ国内で発見されたのは967-3ということで964件だったということです。タイでは現在急速に新規感染者が増えてきているような状況であります。タイは外国人の入国規制が緩和されたばかりでもありますので、このまま新規感染者が増えていかずに収まっていくことを願っています。今回はミャンマーの現在の状況を中心にお伝えをさせていただきました。ミャンマーは日に日に状況が悪化しております。もはやこの状況はミャンマー国内では解決できないような、そのような状態になっており、ミャンマーは国外に助けを求めています。ミャンマーのことを今たくさんの人たちが知っていくこと、現状を知っていくこと、そのことが大切だと思います。そういった人たちが増えてくることにより、様々な運動が起こったり、様々な運動に参加する人たちが増えていって、そしてミャンマーの力になっていくんじゃないかと思います。ですので、この動画を見て他の人にもミャンマーの現在の状況を伝えたいなと思われた方は、ぜひ伝えていただければ幸いです。この動画の概要欄には支援をしている団体のリンクですとか、署名活動のリンクなども掲載しておりますので、もしご興味があったらご覧いただければと思います。今回もこちらの動画を見ていただいてありがとうございます。そしていつもいいねやコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って配信していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。こちらの動画ご視聴いただきましてありがとうございました。